後ろに5、6列ダーッて、はいはい、隙間があるとか、うんうん、まあ、逆でもいいんですよね。あのホワイトボードの教壇を前を背景にして、うん、なんかこう、そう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 、座るみたいな、うんうんうん、そうそう、縦長の教室でやられてるの。いや、でも大体いいな、面白いな。鈴木先生が PSW じゃないですか、はい、で社会福祉士じゃないですか、うん、でこれまでどういう人生経験を歩んできたかもそうだし、うん、まあ、もちろん話せる範囲でですけど、うん、この職業を、あ、だって僕いつも思ったんですよ、この精神保健福祉士なんて、うん、なんでわざわざこれを選ぶっていうのは、うん、なんかその人なりのなんか理由があるんですよね、うん、僕ってかつてどうで、うん、何が起こって、うん、まあ、今どうなのか、でその今の自分自身をこう踏まえてこの先どうしていきたいのかみたいなところを、うん、なんかこう話していただくだけでも、うん、多分これからこういう精神保健福祉士とか社会福祉士を目指そうと思う、うん、学生さんもそうだし、うん、転職を考えてるとか、うん、自分自身のキャリアについて今後いろいろ選択肢を広げていこうみたいな、うん、特にこの福祉の業界で、うん、自分福祉の中でこう自分の未来をデザインしていこう、うん、ちょっとなんかタイトルっぽくなってきました。はい、そうですね、やってきましたね、やってきましたね福祉の未来をね、そうそうそう、デザインしていこう、そうそう、みたいな時に、まあ、こういう話をたくさんたくさんこうストックしていくのは意味があるんじゃないかなと思ったっていう話、うんうんうん、そう、私、あの、りょうさんの今日の話聞いてて思うのは、はい、その最近思ってるのとマッチしたなと思うのは、はい、PSW の専門性とか業務っていうのもいいんですけど、はい、そのしてる人紹介ってすごい大事だと思うんですよ。どんな人が PSW をしてるのか、はいはいはい、個人、そう、個人、個人、結局その業務特選じゃない資格で名称特選って考えると、ある意味誰でもできる業務内容、だから業務内容は調べたりすればできるけど、どんな人がしてる方が興味関心があるんじゃないかなって、そういう意味でいろんな人をこういう場所で紹介していくっていうのは、僕なんかこれからなろうとしてる人にはすごく勇気がもらえるんじゃないかな。結構そのソーシャルワーカーってしっかりしてるとか、はい、優しいとか、うん、懐が深いとか、うん、そんなことないなと思ってて、誠実とか、目の奥が笑ってないとか、どっちが、ま、ま、なんだろう、表なのってたら分かんないですけど、はい、僕はどっちかしたらその大勢に入れないと思ってて、あ、いや、言うほど人間できてないよみたいな。ああとか言って、ね、まあまあその、ね、全員、誰もが成長途上みたいな話もありつつ、はい、だから事業所紹介とかその業務紹介っていうのはもちろんいいと思うし、うん、そこプラスでさっき言ったようなそのどういった背景があって今になってて、でせっかく精神保健師だったらこれがどうしたいかっていうビジョンどうデザインするんですかみたいなところは、うん、いいですよね、デザインとかバシーンでいいかも。いや、いいかも。これ結構ちゃんとそれっぽくなってきましたね。なってきましたか。話題がそっちになってきました。じゃあそれでいこうかしら。じゃあとりあえず1人目といいますか、まあ、お試しなので、はいはい、まあ、鈴木は京都医研専門学校の鈴木渉先生に、まあ、近々だからちゃんとインタビューさせていただく日を設けて、はい、まあ、いろいろお話をすると、うん、まあ、ちゃんとこう初回の YouTube 番組としてアップするみたいな、はい、この今ご覧いただいているのはあくまでもまあちょっと予告編というか、プレ、そう、プレというか、まあ、てか僕の練習でも流そうかなみたいな。あ、でもね、流すつもりで。いや、なんか例えばそれを見て会ってみたいとかっていうのもそこでつながっていったりとか、あ、でもそういうの全然ありえない。いや、いいじゃないですか、面白いな、こういうことも追加で聞きたいとか、あ、そうそうそう、あったらなんかそこで本人さん同士がよかったら泉さんが間に入ってね、連絡先をとかっていうのもあるし、まあ、今時というか先端で、福祉で言ったら先端ですよね、とか考えられなくないですか、 YouTube で何かしようなんて。そうそうそう、いやいや全く、あ、まあ、そもそもだって今みたいな働き方そんな、あ、イメージしてなかった。3年前でもイメージしてなかったですね。あ、でも1年前ぐらいにはちょっとイメージ、あ、でもさすがに YouTube の番組をこうやってこう録画みたいなのは身近もだから、この1年のその変化って大きいわけですね、ゆうとさんからしたら。そうそうそう、大きいです。そもう何ならこの数ヶ月ぐらい。あ、それは確かに。それってその何だろうな、働き方を変えたからそういうところにも目が行くようになったりとか、ある意味行かないといけないっていうなんかタイミングが来たりみたいなところあると思うんですよ。例えば今の私の職場にいたって、職場としてやらなきゃいけないこと以外は自分がそこをやろうとしないとできないことであって、でそれもなんか私はこういうつながりの中でさせてもらえてるのですごいありがたいなと思うんですけど、
多分全国ではもう目の前のことでいっぱいいっぱいの人って PS で特にいっぱいいると思うので、まあまあまあ僕も昔はそうでしたみたいな。そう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 、私もそうでしたけど、だから移動しながらこういうのを見て、あ、なんかいいなみたいな、そういう場ってどうやって作るんやろうだったら問い合わせてもらったらいいわけやし。あ、そうですね、そうですね、うん、まあ、そこら辺ではその経験談みたいなおっしゃってますよね。結果的にそういう行動を取らざるを得なかったみたいなところもあるし、まあ、勇気を持ってこう一歩踏み出したからこう見えてきた世界があってみたいな話ですよね。まあ、この今のこういうのもこのフリーランスとしてこの春から活動しようって思ってからですから、動き出してなんか見えてきた世界とか気づいたこととか、まあ、純粋にできる時間ができたみたいないろいろ組み合わせと、ただまあそうそう、でもちろんこの3ヶ月があったからのこう今のこの変化なんですけども、じゃあそれだけで全て完結してるかっていうとそんなことはなくて、やっぱそれまでの何年間かのやっぱ経験だったりとか、まあ、その瞬間は特にこれが未来に何か価値を生み出すとは思ってないけど、出会ってた人とかこう気づいてたこととか、そういうのの積み重ねがポッと花開くみたいな感じじゃないですか。ある意味この3ヶ月の経験がその過去の経験をまた新しくこう価値に変えてくれたみたいなイメージはあって、まあまあ今そんな感じです。確かに。それは僕もほんま教員にならないと多分こんなに広がらなかったですね、ネットワークって。もうずっと精神科の救急にいて、確かその時はもう救急を極めるっていうその範囲を広げるより質を振り下げてるワーカーだったので、ネットワーク自体はそんなに広がってなかったし、多分広げる余裕もない時間がなくてっていう感じだったんで、まあ、そこは自分の人生のライフステージかのこうかけるその職場の変化っていうのはタイミング良かったのかなと思うんですけど、その芯がないと結局ここクビになったらどうしようっていう不安があって守りに入りそう。救急ならまだ戻れちゃうかとか、救急の話はできるでとか、まだ東日本の話とかではできるなっていうのがあるので、ちょっとチャレンジできる。きっとなんかもっとそういうのを持ってる人っているはずなので、なんかそういういろんな人と出会う場があったらいいな。そうですね、まあ、その職場の中とかその身近な人たちだけで完結してる人を見てるわけです、ね、そうですね、それをこうパッとこう社会の中にも発信してもらうと、またそれによってこう、あ、そういう働き方もあるんだとか、これもああいうのをチャレンジしてみたいなみたいな、また新しく何かもらえる人もまた別のところに行ってみたいなのは、あ、いいですね。なんか思いつきの割には悪くないですか。結構いい話になってくるなんかその相互システムだと思うんですよ、やっぱり。なんかやった、やられただけじゃなくて、それと同時にやられたも同時に経験するみたいな、その行き来するものが絶対あるので、そういう意味ではなんか無駄だと思ってるものが違う掛け算だとプラスになったりとかするから、なんか一つにとどまってるのってすごくもったいないなとはやっと思うようになってきたので、まあ、若い人ほどそういうふうにどんどん外に出ていってほしいなと思うし、なんかいろんなところから評価を受けるってすごい大事かなと、その職場では罰やけど外ではすごい良くなったりとか、その掛け算にどんどん入っていくっていうのは、これ特にその専門職と言われるからこそ、専門領域外のところではどう見られてるかとか、いわゆるソーシャルワーカーと社会からどう見られてるかっていうのは大事だなと思いますね。そこに出会えるかどうかっていうのは何でしょうね、タイミングなんですかね、自分の勇気ある一歩なんですかね。あ、いろいろ、あ、まあ、これはね、そんな明確にこれって言い切れるものでもないと思うんですけど、僕はその、まあ、一歩踏み出すみたいなのももちろんありましたし、タイミングよくその、まあ、出会ったり、あ、僕結構やっぱ運がいいと思って、その出会った人、このタイミングであの人がいてたからこうなったみたいなのは結構あったんで、あとなんか その出会いというかその価値みたいな気づけるかどうかみたいなのが大きいなと思ってて、なんかそのチャンスが目の前をこういっぱい通ってるんですけど、ちゃんとこうそれを気づいて、あ、みたいな感じでこうつかめるかどうかみたいなのは、そこら辺はでももしかしたらちょっとこう何ですかね、僕の強みわかんないですけど。確かにな、疲れてたらなんか目が閉じてたりとか、そういう意味ではね、ずっと下向いちゃうとか、まあ、下向く時もあっていいと思うんですけど、なんか上にはまた違う色があるでみたいなのはアンテナ貼っとくというか、アンテナ貼っとく、まあ、ずっとはしんどいですけど、とか、まあその、まあ、自分と、あ、で最初はやっぱその自分としてはこの方向行くぜみたいなっていうのがあって、その小行きの電車が来るのをちゃんと、まあ、乗り過ごさないように、乗り遅れないようにするっていうことですね。いつ来るか分かんないんで、来たらすぐ乗る。それは準備、そうそう、準備と、まあ、その乗るで、ちゃんと扉が開いた瞬間ちゃんと勇気を持って乗るみたいな、引き返されないけどみたいな、言ってた。ジローラモさんがテレビで言ってた。
イルトレの、あの、え、イルトレのパラドッティかな、うん、イタリア語であるらしいです。イルトレのパラドッティ、うん、誰の前にも電車は止まるみたいな、そういう仲間ニュアンスらしいんですけど、うんうんうん、でただそれはなんかまあチャンス行きの電車かもしれないし、うんまあ、乗るか乗らんか、うん、乗るんだったら準備しとかなしみたいな、そういう意味合いがイタリア語では含まれてるらしくて、うん、まあまあだから俺は乗ったよみたいな話と一緒で言うから、うん、テレビででそうなったって感じですね。それがここ数年の涼さんの変化を見ても、はい、そのデザイン通りにはいってないわけじゃないですか。全く。そう、だからこうなりたいもちろん大事だけど、でも結局は目の前の一個一個をどう選んでいくかっていうところもあって、それは確かにそうなんですね。難しいですよね。なんかその右に行ったら絶対そうなれるっていう根拠もないし、保険もないし、かといってそれが違ったりって誰もなんだろう追ってくれるわけじゃないし。最終2分のね。うんうんうん。そうですね。そういう考えは持てるようになってきましたね、うん、昔に比べたら自分の人生、うん、自分の責任で生きていかななみたいなとか、うん、人のせいにはできんしなみたいな。僕なんかまだまだ自分の人生の決定については自信ないですね、うん、でもその人に対してはそれでいいですよっていう応援をするっていうのは決めてます、うん、もうその人がそう選んだんやったら、はいはい、そこに僕らが何かできるわけじゃないから、それでもう決めたらやりましょうって、できることは応援しますしっていうスタンスでいるのと、僕はなんか決めるのが苦手なので、うん、周りがそれをサポートするし、そういう仲間とつながったっていうのは大きいですね。うん、じゃあ人との出会いとか。そうですね。救急にいた時はすごい3ヶ月とかっていう時間枠の中でどう支援まとめるかっていうのがあって、それはもう時間に追われながら決定しなきゃいけないっていう責任感でやってましたけど、その教員の業務っていうのはなかなか時間に追われるものってどっちかっていうと事務業務が多くて、それ以外の専門職としての業務っていうのはあまりない。授業準備とかはあるかもしれないけど、このある程度時間軸が設定できる中で自分がよりいいものをどう目指すかっていうのはなかなか判断難しくて、でもその刺激は周りからもらえたり、なんかちょっと頑張ろうと思えるきっかけを仲間からもらえることが、ある意味、興味に乗ってからのほうが仲間ってほんま大事だなって思うようになったかもしれないですね。そう、いや、人だね、助けてもらってばっかりだ。いや、でもそれ以上にその助け合える環境づくりを両されてるんですか。こちらの方と、そう、まあ、つながっていただいて、いい、なんか化学反応を起こすっていうところ、まあ、結果的に全部がいいかもわからないけど、そう、つながっていただいて、みたいな、まあ、僕をおこぼれいただきますみたいな。逆にそれができない人もいっぱいいるから、いいんじゃないの、直接的にやる人と、はい、僕もどちらか間接の方が好きなんですけど、もう割とそんな感じです、ね、いろんな役割。その7月のね、28日のイベントも、うんうん、まあそんな、いろんな人来ますもんね。たくさんの人が来ますみたいな話なんですけど、うんうんうん、それもなんか予告っぽくなりますけど、そうですね、ちょっと予告。そう、7月の28日に、大阪本町の、うん、ビレッジ大阪というところで、うん、医療福祉の未来をデザインするシンポジウムというタイトルで、まあ、そんな、ね、大規模なあれじゃないですけどイベントを行います。で、ソーシャルワーカー、社会福祉士や精神保健福祉士の方以外にも、PT、OT、ST の方とかですね、さまざまな職種の方にご登壇いただいて、それぞれの専門職としての働き方だったりとか他職種との連携の仕方とか、まあ、それを踏まえて、どういう、まあ、なんですかね、未来を一緒にこう描いていくのが、うんまあ、いいのか楽しいのかみたいなところを、まあ、自由にディスカッションできる時間になったらいいなと思っています、うんうんうん、7月の28日の13時から。そうですね、ビレッジ大阪です。そうお待ちしてますので、私もちょっと お手伝いさせてもらえることありがとうございます。いや、よろしくお願いします。よろしくお願いします。という感じで、あ、なんかちゃんと番組っぽくなりましたね。なんかそうですね、まあ、ここまで見てくれてるかどうか別ですよね。はい、ということで、はい、なんかまあ、こんな感じでいいですか。予告編でした。いや、面白い、まあ、ありがとうございました。でぜひ皆さん本編も、あ、そうですね、あ、終わってないです。本編もお楽しみにしてください。じゃあありがとうございました。また。